ああ、こんにちは。いや、めちゃくちゃお腹すきました。私の大好物、うちのね、お母さんのお袋の味といえばこれ、エビチリを作りましたよ。これどうです、このエビチリ。おいしそうですよ。まずもうエビチリを片栗粉でカラッと揚げちゃいます。もうカラッと揚げちゃって、でそれで、すいません、もうよだれ出ちゃいます、もうお腹すいてて、油にニンニクを、ちょっと入れて、油にニンニクの匂いを移して、それにコチュジャン、そこにケチャップっていうシンプルな味付けだったと思うんですけどね。お母さんの味に近づけたかどうかでございますわ。おいしそう、いただきます。なん、やっぱね、うまい。やっぱ自分ね、あの揚げてない、やっぱこのカラッと揚げてるエビチリの美味しさ知ってるんで、あの中華屋とか行って揚げてないエビチリやっぱ全然いまいちですもんね。お母さんでもやっぱ母親の味には、全然近づけてないな。でも美味しいです。うん、おいしい。うん、あ、おいしいわ、めっちゃ。うん、相棒。なんかコメント欄でこれ、あの飯を食べる30分前に飲まなきゃ意味ないですよって言われてちょこちょこ飲んでました。量が少なめ。うん、うん、おいしい。行きますか。はい、はい、ロケット、はい、マヨネーズロケット来たね。これはもうね、もうこのこういうエビチリにはニンニクケチャップ入ってますんでね、もうマヨネーズ合わない理由は存在しません。うん、うわー、もういいじゃん。うまい、最高だね、最高。うん、新しいオッケーやつ買いました、100均で。こんぐらい大きい方が便利だなと思って。うん、うまい。なんか最近食べ過ぎだったんでね、めちゃくちゃ絶食ちょっとしてたんです、1日ちょいぐらいだから。めっちゃ美味しいです。アジナピーがダイエット頑張ってるらしいですからね。私もちょっと触発されました。うん、だからご飯爆食い先行食いしてないでしょ、頑張って。偉いんです、頑張
我慢してるんです。うん、うん、ああ最後の一個になってしまいました。ダメだ、ちょっとご飯先行させてもらう。ちょっとよ、もう皆さんそんな怒んないでね、ちょっとですからね。Yeah.